田中みな実カルデアパークリポート第2弾です。こんにちは。もうお昼時、もう2時ですね。過ぎてますね。いや、こちらあのキックボードくーちゃん号です。いやー、いいですよ。乗り心地抜群ですよ。最高です。そんなこんなで今回何をご紹介しようかなと思ったんですけど、もう本当にお昼時っていうのもあって、すごく会場内も本当に賑わっていて、まあ、今回いろいろと持ってきていただきましたね。こちら、じゃあちょっとくーちゃん号はここに置いとこ。よいしょ。くーちゃん待っててね。ではカルデアマーケットから今回私が物販をいろいろと紹介していきたいなと思います。題してジャフネット田中よ、社長の田中です。じゃあまずはそうですね、 T シャツ、じゃんじゃじゃーん、こちらピンク、そしてこちらピンクなんですけど黄色とブルーがありますね。イエローとブルーがあります。いやー、こちらね、そのカルデアパークのビジュアルを入れて、すごいカラフルでめちゃくちゃ可愛いんですよ。はい、私も後で着たいなと思います。そして私が今現在着ているこちらです。アロハシャツ、あ、パンフレットがなくなっている。アロハシャツなんですけど、こちらもリオさんが書き下ろした、みんながいますね、ルルハマのみんなが。あ、来た、来ました、来ました。こちらはですね、アロハ風デザインシャツとなっております。すごいんですよ、後ろも可愛いんですよ。いいですよね、着心地抜群です。さっきはシャツ出してたんですけど、中に入れるのもいいかなと思って。続いてタオルです。いやー、みんな勢ぞろい。フォーさんもいるぞということで、新所長もいるぞ。こっちにいます。私も今首からかけております。こちらもカラフルで、すごい本当に賑やかで可愛いです。はい、そしてじゃじゃん、こちら B2 タペストリーですかね。うん、メインビジュアル B2 タペストリーです。3つも並べちゃって、こんな、まあ贅沢ですね。ありがとうございます。いやー、可愛いわ。そして私が今つけている、じゃじゃーん、カルデアパークマスコットカチューシャー、フォーさんですね。もうこれをつければあなたもフォーさんということで、ぜひぜひこれをつけて、まあね、ステージにいる方はね、こう撮ったりとかしてると思うんですけど、いやー、これもね、こちらもいいですよ。ラバーチャーム、かわいい。男主人公、女主人公、マッシュ、かわいらしいですね。これをね、ぜひぜひつけてほしいです。バッグとか、何やら何やら何やら。おっと、これはなんだって。これはもしかしてランダムの書き下ろしじゃないか。エーレン再装の、じゃあルルハマからいいですか。開けちゃいますよ。バリバリ、ランダムなんでね、本当に誰が来るか分かりません。もうね、この会場に来て初めて分かるサーバントが書き下ろされてるとかにもありますからね。あ、やばい、ここから見える。じゃあ行きましょう。ルルハマのサーバントはじゃじゃん、エレナかわいい。あ、エレナでした。めちゃくちゃかわいいです。このエレナはですね、なんかこういうフェスとかの、なんて言うんでしょうか、会場にねいるスタッフさんのような感じですかね。かわいい、本当に可愛いです。このツイとなって、ツイとなってるって感じなのか分かんないですけど、アンデルセンもね、初公開されまして、今日すごい良かったですね。飾っちゃおーっと、結構デカめです。次、カルデアパークです。いいですか、これ全部開けていいですか。やった。このね、開けるのがたまらなく楽しいんですよね。いい時間だな、ありがとうございます。じゃあ行きましょう、カルデアパーク、じゃじゃん。やったー、もうアーチャーインフェルノです。すごいかわいい。アーチャーインフェルノも今日公開だったのかな。いやー、びっくりですよね、本当。アーチャフェルノ推しとしてはもう本当に感極まれりですよ。いやー、あ、確かに中の人同じコメント、鋭いですね。本当だ。いや、いい並びだな、かわいいな、いいですね。じゃあもうバンバン行っちゃいましょう。まだあと3つもある、嬉しいな。バトルアリーナ行っちゃいましょう。バトルアリーナもね、いっぱいいろんなサーバント書き下ろされてましたから、行きましょう。じゃじゃん、ひぇー、マルタさんです。マルタさんはね、公開されてましたけれども、一番最初に公開されてたかな。いや、もう本当、もういろいろ書き下ろしが多すぎて、ちょっと記憶がね
もうどっか行っちゃうって感じなんですけど、かっこいいですこのウエスタンナー。丸田さんがの舐め回すように見てしまう。いやこうやってどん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 、いやこう見ると本当に女の子いっぱいで幸せですね。かわいいな。次も女の子かな、ニヤニヤ。ハロウィンタウン、ハロウィンタウンです。ハロウィンタウンの方もね、さっきちらっと見たんですけど、本当にそこだけもう本当にハロウィンで、ハロウィンしか言えない、ハロウィンでした。ハロウィンタウン行きます。はい、サンソンです。サンソンもね、あのカルデアラジオの方でね、あの公開しましたね。いやーかっこいいな、このね、見てください、足見てー、ペディキュア塗ってる。とといよ。いやーこれはね、ぜひね、マリーとかとね並べたいなって思っちゃいますよね。好きです、ありがとう。じゃあ最後、カルデアパレス。いやもう最後か、終わっちゃうのはちょっと名残惜しいですけど、ラスト開けましょう。いきます。はい、いやー北斎ちゃんです。かわいい、北斎ちゃんも初だったかな今日。いやほんとかわいいですよね。ヤビーちゃんも可愛かったし、やっぱフォーリナー組がもう本当にただただ可愛い。と北斎ちゃんが一筋縄ではいかない。よしよしよし。いやーもう足のつま先まで見てください、可愛い。どこまで行っても可愛いんだよな。すごい、サンソンが女の子に囲まれています。可愛いです。あ、つま北斎ちゃん入らないの。頑張れ頑張れ。えいえい、あ、入った入った入った。こうやってね、じゃじゃん、飾るっていうのも醍醐味ですよ。こちらこちらの商品はですね、なになに、どれだどれだ、ん、あ、ん、違うの、ん、あ、トレーディング、あ、ん、トレーディング、なるほど、あ、トレーディング B3 ポスターってやつですね、これですね。はあ、楽しい、愉快な愉快な愉快な召喚祭りでした。ありがとうございます。あ、ゴミが。ちょ、田中社長、ちょっと興奮しております。非常に興奮しております。ではでは、あ、そうですね。ちなみにですね、あのご紹介しましたこちらのオフィシャルグッズにつきましては、イベント終了後に、はい、アニプレックスプラスにて自己通販を予定しておりますので、会場に行けなかった、今日はどうしても行けなかったんだよっていう方はですね、もう自己通販で思う存分、ね、お財布と相談しながらぜひぜひお買い上げいただけたらなと思います。各商品数に限りがございますので、気になるアイテムのご購入はぜひぜひお早めに。期間はですね、8月4日日曜日20時から8月31日土曜日24時までとなっております。夏休みせっかくなんでね、よかったら会いに行ってあげてください、迎えてあげてください、みんなをね。本当に可愛い。はい、ということで物販をご紹介したんですけど、次はですねフード、なんと好きなものを食べてもいいということで、あ、じゃあちょっと行きましょう。うわ、よだれ出てきた。ちょっと私このためにちょっとご飯をまだ食べてないんですよ。行きますね。まぜそば好き好きアナスタシアさん、いいですか。アナスタシア、わー、いやー、こちらになります。じゃんじゃじゃーん、もうがっつりですね、がっつりいっちゃいましょうって感じでいただきたいと思います。飲み物も欲しいですね。じゃあヒーローオンザビーチありますかね。あ、終わり橋が来た。これはヒーローオンザビーチではありません。ヒーローオンザビーチはこちらです。わー、来ました。ヒーローオンザビーチはオレンジジュースなのかな。あ、すごい、なんか中にフルーツが入っている。ちょっとじゃあ飲み物から、いっぱい喋ってノート乾いたんでいきます。うん、あー喉が潤う、フレッシュで爽やかで美味しいです。ヒーローオンザビーチお世話になりました。あのね、サバフェスの復刻で非常にお世話になった冷蔵でございます。え、じゃあちょっと、じゃあいただいちゃいましょうかね。好き好きアナスタシア、すごい、なんかもう本当にあれですね、サバフェスですね。混ぜそば私食べたことあんまないんですけど、これってソースをかければいいんでしょうか。うわー、ちょっとかまぼことか入ってるメンマかな、あとお肉、
あ、いい匂い。やばい、めっちゃいい匂い。もうこれで飲みたいレベルでいい匂いです。これさすがにちょっとしょっぱいかもしれないですけど、いきまーす。こうやってかけちゃえばいいのかな。混ぜそばです。あ、混ぜそばだから、混ぜそばだから混ぜるんですね。そりゃそうだわっていう笑いが、ありますけれども、ではちょっと混ぜます。そう、とろみがね若干ありますね。これ玉ねぎですか、上に乗ってるのは。私玉ねぎが本当に大好きなんですよ。嬉しいな。あ、待って、すっごいいい匂いしてきました。こんな感じですね。混ざり若干混ざりました。こんな感じです。じゃあちょっといただきます。あ、食レポだ、やばい。いきます、いただきます。あ、おいしい。食べてそれかいって感じですけど、本当においしいです。あ、なんか、なんかその甘辛いって辛くはないんですけど、なんかこのソースが絶妙な味で、なんだろう、全然わかんない、何が入ってるのかわかんないけど、このソースがすっごいおいしいです。何が入ってるんだろう、何が入ってるんだろうな、なんだろう、すごい美味しいんですけど、これはちょっと無限に食べてしまいそうで危ないんで、ちょっと一回休憩にします。続いて、茨城童子の炎のたこ焼き。たこ焼き、たこ焼き、はぁ、我はもっと遊びたいと書いてあります。いいでしょうか、たこ焼きです。夏っぽいですね、こちらもまた。え、これはどうやって食べればいいんだろう。これもまたソースが、あ、でもこのソースちょっと辛そうな予感がする。まずよ、開けますね。ソース大事ですからね。あれよ、ほっほっ、はっ、これもまたいい香りだ。でも多分ちょっと辛い予感も若干してきました。なのでちょっとかけてみます。よいしょ。あ、ちょっととか言って結構かけちゃいましたけど、じゃあこちらの方食べたいと思います。これを飾ればいいんですかね。海苔、海苔、やばい、あ、海苔破けちゃった。いけいけ。ちょっと若干かけましたが、これで写真を撮るってことなんですかね。あ、こんな感じか。あー、これはあのホーグを思い出しますね。茨城のってやつですよね。花火、そう、今日なんか近くで夜花火があるらしいですよ。もう夏ですね。皆さん何か夏らしいことしましたか。私はこれですね。これが夏らしいこと、フェスが夏らしいことです。ありがてえな。いただきます。食べたことないたこ焼きのソースの味、おいしい。もっとソースつけちゃおう。あ、なんか私辛いのちょっと若干苦手なんですけど、全然大丈夫だ。がっつりいっちゃいます。あ、かつお節が茨城の気持ちになって、あ、かつお節がすごい。いただきます。あれ、ちょっと待ってよっ。たこ焼きだ。どんな食レポ。でもたこ焼き美味しい。夏って感じがします。海苔もいただきますね。海苔もうまいっす。我はもっと遊びたになっちゃった。美味しいですね。ちょっと本当にこっちも無限食べてしまいそう、やばい。梅、ちょっとじゃヒーローオンザビーチ挟みつつ、デザートもある。じゃあフォークンドーナツを、わっ、いや、さっき一番最初のね、あのところにみんながお出迎えしてくれたところからすごいいい匂いしてたんですよ。フォークンドーナツかな。わー、こんな可愛らしい袋にウォンさんが入ってます。可愛い、くるまれてる。
紙にくるまれてます。坊さん今出してあげるからね、待ってて。今出してあげるよ。わー、皆さん楽しいですか今大丈夫ですか。私今ただひたすら食べたりとかしてるだけなんですけども、頑張って紹介します。はい、皆さんの分まで頑張って紹介するポーさんです。フォーフォーフォー、ねえ、川澄さんのフォー君最高に可愛かったです。はあ、食べるのもったいない。ちょっと待って、食べるのもったいないな。どっから食べようかな。ちょっととりあえず顔は残しときましょうね、せっかくなんでね。後ろから、あ、でもお尻から、じゃあお尻からいただきます。ポーさん失礼します。うん、甘い、うまっ、あ、美味しいです食レポってむずいな。でもね、あの、しょっぱいしょっぱいときて、やっぱこのデザートが口の中でこう甘みが広がってですね、口を助けてくれました今。ありがとうフォーさん。このチョ、周りにコーティングされてるのはチョコレートなんですかね正体をわからないまま全部食べるっていうあれなんですけども、あ、もう OK。あ、皆さんいかがだったでしょうか。そろそろ何、次の、あ、時間が、ステージの時間が迫ってきている。本当だ、危ない。このあと14時10分からちょっとね、ステージ自体がちょっと押してるんで、もしかしたら10分過ぎちゃうかもしれないんですけど、もうすぐ、フェイトステイナイトフィフティーンスセレブレーションプロジェクト、合ってます、やばい、15周年のお祝いのプロジェクトスペシャルステージはい、フェイトステイナイト誕生から15年か。こんな15周年を記念して展開されるプロジェクトについて、主演キャストの皆様と共にご紹介いたします。ご期待ください。ポーさんも期待してます。以上、あ、もう終わっちゃうんだ、寂しい、みんなまた会おうねずっと喋ってたいんですけど、はい、ということで以上、田中みな実のカルデアパーク、会場のレポート第2弾物販フード編、ジャフネット田中のコーナーでした。ありがとうございました。